昨日上げた動画で、はい、この M8 招待っていうこのチャンネルの、はい、失敗を語ったんですね、はい、自分ができること、はい、いいもん作れば面白いもん作れば見るんやろ、はい、ドン、はい、俺はこれがやりたいんやっていう、はい、マーケティング無視、はい、まあ、そこもマーケティングの一つではありますけどね。マーケティングって全部じゃないですか。面白いものを作ってそれをどうやって売っていくかみたいな。基本ある本では続けるっていうのが最強だって言ってるのもありますから、はい、まあこの、まあ、それは負けない戦略ですよね5年続けてるっていう意味では、はい、まあ、間違ってはなかったと思うんですけど、はい、よりここにねマーケティングの知識をつけられるといいなと思い、はい、こんなことをやっております、はいはい、というところで幸せを哲学する M8 招待、はい、フィロソフィーオブハピネスです、はい、どうぞよろしくお願いします。で今日このタイトルにしましたのは、はい、ま、あの冒頭にも申し上げましたが若干その私がこのできることやりたいこと、はい、How 何ができるかを中心に考えてしまいそれで何て言うんでしょう、はい、もしかしたらこの M8 招待の登録者が増えないのって、はい、マーケティングやってないからだったんじゃないのかみたいな思いがあって、はい、でこちら USJ を劇的に変えたたった一つの考え方の著者である森岡剛さん株式会社カタナの代表取締役 CEO ですね、はい、でこの人が書かれたまた別の本苦しかった時の話をしようかをもとに前回までこのブランドエクイティピラミッドに従って、はい、自分がどこの目標に向かって向かうのか、はい、どこのターゲットに自分を指すのか、はい、みたいな動画を上げておりました。ただまあその中で、はい、その私がそのまあブランディングとか、はい、話をしているときにマーケティングは全部ですからね、はい、マーケティングは全部ですからね、はい、みたいなのを横でちょこちょこ言ってらっしゃったんですね、はい、隊長が、はいはい、でブランディングもマーケティングの一部ですよ、ね、あ、そうですね、はい、あのものによるとブランディングっていうのはマーケティングっていう大きな縁があって、はいはい、ブランディングとセールスマーケティング、はいはい、みたいなのがこの両立であるみたいな、はい、説明をされてました、はい、で、あ、この辺のマーケティングの基本、はい、例えばこのマネジメントといったら、はい、マネジメントといったら経営ドラッカーじゃないですか。あ、そっちの話、そっちの話、はい、ごめんなさい。マネジメントといえばドラッカー、はいはいはい、マーケティングといえばマーケティングといえばコトラー、はいはい、今日はこのコトラーのマーケティング理論も合わせながらこの森岡剛さんのマーケティングの話、はい、をさせていただきたいと思ってます。コトラーが言うというか、まあ、隊長がずっとマーケティングは全部ですからねっておっしゃってた、はい、その全部の意味って多分これだなと思ったんですけど、はい、マーケティングっていうのは何でしょうって答えると、はい、よく多くの人が製品やサービスを売り込むことという答えが返ってきました、はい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 、これは今コトラーのマーケティング理論が面白いほどわかる本を元に紹介しています、はい、で確かにこの大量生産大量消費の時代企業は自社の製品をいかに売り込むかを考えればいい時代もあったと、はい、つまり極論すればプロモーションだけを力を入れてればそれなりの成果が得られると思われていたと、はい、ただ現代そうはいかないと。売れるものを作るためには製品戦略や適切な価格をつける価格戦略、製品を提供する場所やチャンネル、場所、プレイスですね、はい、を総合的に組み合わせて調和させること、すなわちマーケティングミックスが求められていると、はい、ああ確かにと、はい、あの隊長が言ってた全部っていうのはこれだねと、はい、価格もそう、はい、どうやって売るか、まあ、ここに話のしがちだが、はい、それもそう、はい、売る場所もそう、はい、っていうかどんな製品かもそうだよと、はいはい、そうです。世の中変わっていくじゃないですか。技術が進化するし、うん、世の中も変わっていくじゃない、価値観も変わっていくじゃないですか。ああ、価値観っていうのは、はい、僕なんか人間の価値観は変わらないよなと思うんですけど、まあ、道徳的なものって結構変わりますよね。それはその電車の中で昔タバコが吸えたとか吸えましたよね、はい、ありましたからね、灰皿が、はいはい、椅子のところに。でそういうのって変わっていくじゃないですか。でそういう価値観、もうそのタバコ吸ってたら罰金払う時代じゃないですか、はい、そういう世の中ってどんどん変わっていくのでそこに合わせていくっていうのがマーケティングみたいな、はい、でそうするとこの4つみたいなのが
中心なんじゃないですかね。はい、でコトラー曰くこの 4P を組み合わせてじゃあどんな目的に向かうかというと、はい、自社の強みを最大限に発揮できる標的市場顧客グループに対しそのニーズを満たすための価値を探り自社で価値を生み出し顧客に届け利益を上げることであると。つまりマーケティングを一過性な売り込みではなく顧客を満足させ維持するための技術と知識の体系を位置づけていると。コトラーは特に顧客維持の重要性を力説していますと。従来企業は新規顧客の開拓に注力してきたがこの新規顧客の開拓っていうのは、とても手間も費用もかかると。それよりも既存顧客を大事にして自社製品のファンになってもらった方が効率がいいんだと。で顧客には LTV これはマーケティングのところにはとてもよく出てきますが、ライフタイムバリュー生涯価値だと。つまり顧客が一生の間で特定のブランドや製品に投じる金額があるからだと。学生時代にトヨタの小型車に満足すれば大人になった時もずっとそのトヨタを愛し続ける。で企業は多分それを構築するためにこのマーケティングを行ってファンを取り囲もうとしているよと、はい、なのでこのヤリスを用意してプリウスがあって、はい、今ヤリスも高いんですけど、はい、昔プリウス車高くなりましたからね。そうなんですよ、はい、昔プリウス200万だったんですよ、はい、220万ぐらいから、はいはい、今300万ですからね、はいはい、今は軽自動車も200万しちゃうんですけど、はい、すいません計画的にはヤリスがあって、はい、プリウスがあってでまあ、大人になっていくにつれて、まあ、そういういい車が買えていくみたいな、はい、でそういうのを用意して、抱え込もうとしているよと。でそれがマーケティングやと、はい、いう話をコトラーはしており、でその LTV を安定的に維持するための活動としてこのマーケティングプランがあるんだとコトラーは言っていて、そのコトラーが言っているマーケティングプランっていうのが次のこちらですと。考える順番があるんだよというところで、コトラー流マーケティングの進め方として前回もお話をしていた、はい、Who, What, How、はい、Who に対して What と Benefit をどうやって突き刺すか、はい、で僕はその順番間違えたみたいな話をしていたんですけど、はい、で隊長はしきりに言うんですよ、いや、はい、戦略から考えるんですよ、戦略から考えるんですよ、はい、いや戦略っていうのはどこに刺すか、はい、から考えるんですよ、はい、で僕がその時先週とかに、はい、いやいやと思ってたのは、いやなんていうんだろう、僕にはできることは限られてる、はい、でできることを把握したよと、はい、でも戦略的にどこに刺すか、はい、行きたいところに刺さらなかったらこれどうすんだよって、刺すのがマーケティングですもんねっていう話なんだろうなっていうのを、はい、その、コトラーも言っていて、はい、マーケティングには、はい、順番があると、はい、マーケティングの進め方、それ以前にセグメンテーション、ターゲッティング、ポジショニングを行う必要があると説いていますと。このコトラーの考え方はそれぞれ頭文字を取って STP パラダイムと呼ばれていると。ちなみにパラダイムとは基本的なものの見方、考え方、枠組みのことだと。コトラーのマーケティングは戦略、戦術、価値の順に進めていくべきだとしていますと、はい、戦略の要素としてはセグメンテーション、このセグメンテーションっていうのは市場の細分化だと。例えば自動車で言うとスポーツタイプがあるねと、ファミリー向けのワンボックスカーがあるねと、軽乗用車もあるねと、高級車もあるねと、はい、これがセグメンテーションだと、うん、まあ、飲み物で言うと女性向けの飲み物、子供向けの飲み物、男性向けの飲み物、まあ、男性でも働き盛りの人と、はい、もしくはまあ高齢者向けとかっていう、まずセグメンテーションがあり、ターゲッティング、どこに刺すか、はい、でポジショニング、ポジショニングっていうのはまたこれも先々週のライブでやりました、はいはい、どこのポジションを取りに行くか、はいはい、立ち位置みたいなところですよね。そうですね、はい、はい、っていう、これが戦略だと。それを考える戦略、はい、そして次は戦術、戦略、戦術、価値と書いたんですけども、それぞれで目的が違っていて、この戦略というのはマインドのシェアを獲得しに行くものだと。このマインドのシェアというのは、例えば消費者が商品を購入する際に
心に浮かぶ商品や企業名だと。例えば清涼飲料水はって聞かれると何が来ます？コーラ。正解。正解。何が正解か分かんないんですけど、はい、コーラ、コカコーラ、はいはい、で例えば携帯音楽プレイヤーなら iPod そうと、あ、ありがとうございます、はい、これ昔ウォークマンだったですけどね、はいはいはい、それをジョブズが取っちゃいましたね、はいはいはい、っていうこのマインドのシェアを取りに行くのが戦略だと、はい、で次に戦術。戦術の主な役割は企業のマーケットシェアの獲得ですと。マーケットシェアとは、競合他社に比べどれだけ多くのシェア、市場占有率を取れるか、つまり他社に比べてどの程度マーケットのシェアの面で優位性を持てるかということだと、はい、で最後に価値。価値の主な役割は消費者のハートシェアの獲得だと。このハートシェアとはマインドシェアのように単に消費者が特定の企業や商品を思い浮かべるだけでなく、どの程度のロイヤルティー、これロイヤルティーっていうのもマーケティングで出てくるんですけど、はい、忠誠心ですね、忠誠度。いかにこのブランドに対して忠誠を持ってくれるかっていう、このハートのシェアの増大は企業がプロモーション費用をかけずに安定的なシェアを上げていくためには最も重要な役割だという、この順番でコトラーは考えていけって言うんですね、はい、コトラーも、コトラーは、はい、で、ああそっかと。で先週も紹介していた森岡剛さんも、この USJ を劇的に変えたたった一つの考え方で、はいはい、森岡さんもこの本の中でマーケティングでは戦略的思考はこのように当てはまると。目的オブジェクティブ、目標フー、これはターゲットは誰かですね。で戦略ホワット、何を売るのか。戦術ハウ、どうやって売るのか。目的と目標、ちなみに、はい、この目的の目標の違いは、目的はパリの占領、はい、目標はフランス軍、はい、これはあのフランスの方は気を悪くしないでくださいと、はい、目的は東京占領、目標は日本軍でも構わないと、はい、歴史に残っている言葉を使わせていただいたと。その作戦の最上位概念が目的、はい、これはパリを占領すること、はい、だとすると、そのために自軍の資源戦力を集中投下すべき目標がフランス軍だと、はい、なので自力、自戦力をぶつけてフランス軍を撃破すればパリを占領できるという意味だと、はい、目的があって目標、はい、これね、はい、あの最近我々で言うところの、我々で言うところのというかあっという間に人は死ぬからの、はい、里前さんもおっしゃってますよね、はい、目的が先だと、はい、目標を目的にしちゃいけない。これなんでって言ってましたっけ。結局その、まあ、人生を豊かにするみたいなのが目的なわけじゃないですか、あの本でいくと。そうです、あ、はい、我々のチャンネルも、はい、フィロソフィー・オブ・ハピネスでした、はい、幸せのためでした、はいはい、でそれがこうよく目標が目的になってる人がいる、いい大学に行くとか、それってその目標だよねって、いい、なんか豊かな人生を送るための目的、目標だよねっていう、でいい人生を送るための目標なので、この目標は別にそれを迂回しても目的が達成できればいいわけじゃないですか。なるほど、はい、なんかここ目指してた大学に行けなくても、そ、行けなくても違う目標を達成すればここにたどることはできるみたいな。そっか、僕ね、はい、ごめんなさいね、目的、例えば、はい、YouTube、はい、来年1万人だ、はい、っていうのを目的にしようとしたんですよ、はい、違うってことですね。目標、それは目標。そっか、1万人を達成することでどうなるかが目的、どうなるために1万人達成したいのかみたいな。あ、これはやっぱりもうちょっと僕は勉強が必要ですね